皆さん、神秘十字線というのをご存知でしょうか。左手の真ん中にある神秘十字線。これは国民の 1% しかないそうです。これが左右両方の手にある場合、国民の 0.01% だそうです。神様に守られている線が2つあるのに、なんでかわからないけど全然売れません。